これはね、まあ、左に打ちたいんですが、やっぱ右目に打っていきます。ピン狙うと左がすくれてるから、うんうん、落ちやすいと思うんで、7番ウッドで打ちたいけどな。5番ウッドで打と風吹いてないよね。吹いてないですね。変えます。7番ウッドで右から、ナイスです。いやちょっとここのグリーンマジで止まんないわ。そうだね、なんていうの、受けてるよね、登ってるけど転がってた、高いんだよね、うん、なんかウッドアイアンでもめっちゃ高く打てないときつい。うん、ちょっと難しいですね。私のウッドって結構比較的なんかこう止まりやすいはずなんだけどね。え、これフックだよね。うん、なんかアリにもやられてたよね、アメリカで。アメリカでしょ。あれね、なんかヒアリとかそういうアリって一斉攻撃してくるらしいのよ。へえ。もう命令するんだって。ほう。行けみたいな。そうすると一気にバーって噛みつくんだって。あ、そう。それで片方の足だけめっちゃ噛みつかれたの。右中。なんかしっかりしっかり、よし、パッ、ナイスパ、ありがとうございます。そう、そんで右足だけ、どっちだっけ、右足なんかどっちかだけもう本当に靴もうアリがピシャーってくっついてて、中にはこう登ってきてるアリが、うんうんうん、噛んでたの。マジ気持ち悪かったよ。そう、なんかね、そういう多分ヒアリでちょっと水ぶくれみたいになってます。けど、あのブヨとかに刺されたら塗るちょっと高い塗り薬持ってたから、それで。なんか腫れたりしなくて済んだから、まあ私ブヨもそんなにね腫れないの、ちょっと強めの虫刺されみたいになるぐらいで、だから多分ヒアリも多分大丈夫だったけど、もしかしたってそういうアレルギー反応起こしちゃう人だったらヤバかったかもしれない。うん、たまたま相手国との距離を確認してからティーショットして、だって蜂に刺されたらもしかしたら大丈夫かもしれない。打球が当たった場合は、そうそうそう、フォアの声掛けをお願いします。怖かったなあの時のハリさんは。いきます。はい、第5問ですね。はい、リングルをイエーイ。交換お願いします。山ちゃんが好きなやつ。そう、いきますよ。はい、お願いします。2018年8月3日、うん、はい、太平洋クラブ市原コース、はい、その時にリサちゃんと美穂ちゃんの、うん、マッチプレー対決、 あれ、ね、私カメラマンというか中継みたいなやってた。そう、天気は晴れってやつですね。はい、そこで、はい、ショットの後にリサちゃんが、まあ、池を免れて、まあ、また池なんだけど、うん、やっぱりそう、親父ギャグをねいうシーンがあるんですよ。その親父ギャグは何でしょう。
池行ったと思いきや免れた。池お、それ入っちゃうよそれは入っちゃうよ池って言った。違うか、ま、そうね、ちょっと多分オッケー牧場なるほどね言いそうじゃない、リサちゃんなんか思い出しちゃってオッケー牧場とか、あーオッケー牧場だねみたいな感じで、うん、そうか違うんだ、まあ、結構マニアックだね問題がね。そうね、ちょっと続いてるね。なんだろう、いけーじゃないし、あもしかしたら当時見てた視聴者の方は、うん、覚えてる人も何人かいるかもしんない。へ、ねうん、マジわかんないな、オッケー牧場しかわかんない。行っちゃいますよ、お願いします。まだ行けてるってことだね、行けるってことだね、まだ行けるってことだね。そんなこと言ったんだ。そう、ね、ちょっとねびっくりしたでね、若干一瞬拾ってなかった多分、ね、入ってこなかったんじゃないかなそうなんですよ、ウケるウケるね、そうまだいけてるってことだねってさ、やばいね。まあでもそんな感じで結構動画、うん、やっぱこう要所要所になんか、そう楽しい、ちゃんとそう、ね、改めて見ると楽しいということで皆さんそのシーン探してください。はい、そうあのみほちゃんりさちゃん対決は本当にすごくて、みほちゃんがティーショットとかを5番ウッドで打ってんのに230とか、リサちゃんより飛ぶのよ。あ、ドライバーよりも。そう。すげえ。とかそんな感じですごかったんだよな。それでも、まあ、リサちゃんはそのアプローチとかテクニックがもうビタビタでよくすごくて、なんかどっちも引かないって感じで、結果どっち勝ったか忘れちゃったけど。でもあの2人の対決は見応えあるだろうね。うん、すごかった。そうそう、で私が打つ前に「なんか天気は晴れ」みたいなボソって言ってリサちゃんが笑ってダフったっていうあ解説みたいので、そう今日の天気は晴れですみたいな感じで打つ前になんとかゴニョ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 言って「天気は晴れ」とか言ってボソボソって言ってリサちゃんが打つんだけど、笑っちゃってなんかドカッてちょっと噛んだんだよね。でも何それみたいな。でも打つ、なんだよ、始まる前にちょっと私が何言うか分かんないから、うんうん、聞こえてもう大丈夫かと、カメラの後ろでさ喋、うんうん、ってるから聞こえちゃうわけじゃん、うん、だから大丈夫って、ちょっと変なこと言っちゃうかもしれないけど大丈夫って言ったら、あ全然大丈夫だよって感じだった。だから言ってみたんだけど、その時リサちゃんちょっと笑っちゃったんだよ確か名シーンです、天気は晴れて名シーンまあそれがなんか結構視聴者さんの中でも受けたみたいで、それを問題にしたらスペシャルマニアックだね。もうそれはもうコメント欄で天気が晴れとか、そっかコメント欄で拾うか今度。でも結構盛り上がっちゃったところだから、私もすぐ分かっちゃうかもしれない、盛り上がっちゃってるやつは。はい、最後前半ラストです。480、あパワー5ですね。これはもうレブラより左に狙って打っていきます。お、私ルーティーン変えたの気づきました。ズルズル？いやズルズルはね、あの無視してやってます、やってるんだけど、なんかこうやって財布やる、それやってたんだけど、なんかだいたいカートこっちにあるじゃん、うん、人がいるじゃん、でなんか危ないってコメントがあって、あそうなんだ、気にしてこうやって振るようにして、うん、変えたんです。まずこっちからこっちに変えました。でこうやってうんってやって逃げてズルズル、これだってあの目印だから打つ方向の、振って素早く打つ、ナイスショット、負けろ、おすごい、ドライバーはすごい今日飛んでる。最近ね調子いいんですよ。マイケルにこれを教えてもらってから、あ、はい、できてるかわかんないけど、これごめんこれ足映ってなかったこれね、それね、うん、こっちからこっから
出ないようにも教えてもらってから結構、まあ、今できてるか分かんないし別に意識してやってないんですけど、そこから結構触れるようになって、まあ、結構振るようにしてます、ドライバーをあえて。マイケルすげえな、ブンブン振るように。なあマイケルさんは今度ね、はい、そうですね、本業のキャリーを、はい、プロやってもらう、プロキャリーですからね。そう青木純プロです。青木純プロ、プロ何プロかは分かりませんけど、何かのプロってことで。そうね、プロゴルファーではないから、うん、マイケルにキャディーをしてもらってパワープレイを目指すという企画ですね。はい、いやでもパワープレイ難しいからな、赤ピーからでもとても。パターがな、あれじゃちょっときついかもしれない。出た、完璧ですね。ゆいちゃんのレッスン、サンキュー。グリーン周りがなんかそうバンカーあったり手前だったりで、手前からってできないじゃん。すごいね。85ヤード上り入れて90だとしてピッティングで軽く打ちたいんですけど、軽く打つってよりかちょっと開いて打とうかな、普通にならいいかも。ちょっと開いてスピンがかかる感じにして、あーなんてこったでもさ大きいミスよりは、いやいやいや、ちょっと開きすぎちゃったかもしれない。もう一回打てることならしたいけどしょうがないですね。そうね。なんか見てみたかった、ちゃんと行った時の。でもそのちょっとフェースを開いて、うん、ピンをかけて止めるとか、うん、そういう発想がやっぱすごいな。実はこそこそ毎度やってるんですよ。でさっきその最初の方でもねフェースかぶしてとかって、うんうん、いや今日はすごい勉強になります。 ありがとうございます。いやたまにちゃんと打てるときあるんだけど、いいよね、こうさスイング変えなくていいじゃん、ちょっとこうフェースをとかだから、そうそう、すごいなんか手軽にできるからいいなって思って。そうなんです、やっぱねスイング変えなっていうのは難しいんで、ちょっと何かあの、まあ、開いたり閉じたりっていうので、うんうん、まあ、調整はできる。あーでもここ3オンちゃんとしてワンチャンバーディー狙いたかったんですけど、練習足りないし、よし、これはですねマイケルに教えてもらった救いのアプローチ、 S のアプローチをやっていきたいと思います。いけなかった。